週間のお天気をお伝えします。この先1週間見ていきますと天気は周期変化となりそうです。明日にかけては冬型の気圧配置が続きます。北日本の日本海側や北陸では大雪に注意警戒をしてください。その後、高気圧に覆われまして木曜日金曜日と晴れるところ多くなりますが、次の土曜日日曜日は天気下り坂に向かいます。低気圧の影響で広い範囲で雨となりそうです。その後はまた冬型の気圧配置となりまして、太平洋側を中心に晴れるところが多くなりそうです。そして気温に注目して見ていきますと、この後週の中頃は気温の低い状況を続きます。ただ週末以降は気温が上がってきます。1週間の中で気温のアップダウンが大きくなりますので、体調管理十分に気をつけてください。最新の気象情報はウェザーニュースのアプリでも確認いただけます。